まあ、日誌をつけようか、なんでつけようかと思った理由は、まあ、普段この練習の中で感じてる悩みだとか、まあ、練習の中での葛藤だったりってところを、こう、まあ、整理する上で、非常に日記っていうのは、日誌っていうのは大事なのかなっていうふうに思ったので、まあ、それを残すことで、自分の整理にもなるし、または、皆さんにこう共有することで少しでも、なんていうんですかね。まあこう言ったら大げさかもしれないですけど、なんだろう。ヒントになればいいなっていうふうには思ってます。まあ、まあ今を生きる上で、こう少しでも何かヒントになればいいなというふうに思いました。まあ今回の本っていうのは、まあ当初はそんなにこう、自分の悩んでる部分とか出すつもりはなかったんですけど、まあ、日誌っていうところのおかげというかせいで、なんだろう、自分のこう悩んでるところ、まあ、汚い部分って言ったら言い方違いますけど、ちょっとこう、普段見せてる、まあ、綺麗な部分だけじゃないところが、こう、載ってる本なのかなっては思いますね。故にちょっとこう出すことによる恥ずかしさがあったりとか、本当にその本が皆さんに伝わるのかなっていう心配はありますけど、でも、まあ、出版に至れて非常に良かったなと思ってます。いや、最初はやっぱりありましたね。日誌ってだってそもそもあんまり人に見せるもんじゃないじゃないですか。なので、でも書き始めちゃってやっぱり正直な部分が出てきちゃうんですよね。で、その積み重ねで、まあ、出版に至って、それを見返したときに、まあ、実際、まあ、さっきも言いましたけど、ちょっと世に出すことへの不安というか、こんなこと書いてしまっていいのかなみたいなところもあったんですけど、でも、まあ自分の中で整理できたし、なんかそれを知ってもらう上で、このレースだったりとか、これ今までの僕の発言っていうのをもう一度見返してもらえると、何かつながる部分があるのかなと思います。高校時代は、競技に対する悩み、ほぼそれだけでしたね。で、改めてじゃこの日誌を書いてみると、今、競技の悩みっていうよりかは、その他のことの悩みが多かったですね。私生活であったりとか、あとは、人間関係であったりとか、まあ、生活ってもそれも、それに含まれるのかな。あとは自分がこう進めてるプロジェクトのことであったりとか。なので、同じ日誌でも、高校生と今書くのは全然違うなっていうのは、書いてみて、すごく感じましたね。そうですね。もうちょっと自分自身、こう、綺麗に競技ができてるかなと思ってたんですけど、意外と混沌としてるというか、意外と自分自身、自分が思ってる以上にいろんなことに気が散って、いろんなことに悩んで、まあでも結果的に前に進んでるんだなっていうのは、改めて実感しましたね。そうですね。僕自身日誌ですか？を書いて気づいたんですけど、やっぱり自分の思ってることを一回紙に書いてみる。自分が思っていることを声に出してみると同じように非常に大事なことだなと思いましたね。なのでこの日記っていうのは、まあ、皆さんに本当に誰にも見せなくていいんですけど、自分の心の声だったりとか、まあ、そういうのを正直に書いて整理して、で、前に進んでほしいなっていうふうに思います。これは陸上競技に限ったことじゃなくて、どの人に、どの人というか、全員に使って、そして使ってほしいですね。